今日はスマホで一緒に遊ぼうね。このスマホの部品をまずは一つ一つ取っていこうね。これはアンパンマンだね。アンパンマンのどこの部品になるのかな、これは。そしてこっちはドキンちゃん。ドキンちゃんがスマホでお電話している絵が描かれているね。それからこれはスマホの本体になるのかな。よいしょ、こんな感じで線に沿ってどんどんと取っていくよ。よいしょ、あ、この辺ちょっと取りにくいな。よし、慎重にやっていこうね。ここもちょっと、あ、取れた取れた。こんな感じの部品だよ。あ、バイキンマンやメロンパンナちゃん、コキンちゃん、食パンマン、ドキンちゃんもいるね。そして一番大きな部品がこれかな。よいしょ、これ一つ全部つながっているみたい。これをどんどんと取っていくよ。よいしょ、あともうちょっとかな。よいしょ、そしてあとこの端のところだね。これもよし、取れたかな。これは何かな。あ、ここはね、こうやって線に取って取っていって、これを抜くんだね。あとは大丈夫かな。よいしょ、あとはこっちの方の部品もよいしょ取っていこうね。鏡になってるのかな。よいしょ、あとはこれ取れるかな。ピカピカ、すごい光ってるねこれね。よいしょ、よし、これで全部部品が揃ったかな。まずはこの二つの部品をつなぎ合わせていくみたい。よし、まずは形を作っていこうね。こんな感じで立体の形を作っていくのかな。こんな感じ。そしてこのところに、ここかな、これが1と1わかるかな。これをこっちからだと思うんだけど、こうやって合わせて、こっちは2と2だね。こうやって合わせていくよ。よいしょ、こんな感じかな。よいしょ、そしてこうやってくるむようにまた作っていって、ここの番号と番号をさらに合わせていくんだよ。よいしょ、こんな感じかな。よいしょ、これでだいぶスマホらしくなってきたかな。あとはこのあたりを調整していこうか。よし、こんな感じでいいのかな。あと下の方だね。ここもこの5番と5番、これをつなぎ合わせて、よいしょ、こうやって箱の形にしていくよ。よいしょ、そしてここにこうやって入れていって、これでスマホが完成かな。それじゃあドキンちゃんに電話をかけてみよう。トゥルルルトゥルルル、もしもーし、こんにちは、元気？ドキンちゃんとお話ができるよ。それじゃあアンパンマンともお話ししてみようかな。トゥルルルトゥルル、もしもし、アンパンマンだよ。アンパンマンとお話ししよう。何を話そうかな？アンパンマン、元気にやってるかい？元気だよ。
それじゃあ今度はカメラ、バイキンマンとカメラツーショット、アンパンマンとバイキンマンが一緒に写っているよ。アンパンマンのスマホ楽しかったかな？チャンネル登録して次の動画も楽しんでね。スマホのみんなは説明欄を見てね。